同じペットなのにここまで違う。なぜ猫は懐くのに犬ほど従わないのか。進化の違い3つ。まず1つ目、群れか単独か。犬はもともと群れで生きる動物。リーダーに従う本能があるから人にも忠実。一方猫は単独行動が基本。誰かに従う必要がないから気分で行動がデフォルト。2つ目、家畜化の目的。犬は狩りや番犬として従わせる前提で進化してきた。でも猫はネズミ対策で人のそばに来ただけ。役割が緩いから命令を聞く理由がそもそもない。そして3つ目、コミュニケーションの差。犬は人の指差しや表情を読むのが得意。でも猫は自分のペース最優先。理解しててもやるかどうかは別。ここが決定的に違う。結論、猫は従わないんじゃない。従う必要がないだけ。あなたは犬派？猫派？